皆さんどうも、あなたの王子、ハイクオリティ多声優 VTuber の白金もかです。というわけで、このフリートークも本日で最後となりました。ここまでね、お付き合いいただき、本当にありがとうございました。2週間でしたね、約ね。2週間、まあ、最初のね、死にかけのところから、だいぶ回復したんではないかなと思っております。というわけで、ただいま1月22日の10時43分でございます。朝ですね。はい。だいぶね、寝起きも寝起きでいいところなので、ちょっとあれですけども。この2週間、まあね、なかなかね、こういうフリートークで2週間つなぐということが、まあまあ、今までこう、あったわけではなく、たまにね、本当にちょっと、ダメだな、とか、なった時に、こう、フリートークみたいな形で、1回、2回みたいな挟まるってことはあったと思うんですけど、ここまでね、長期間、トークだけで、こう、毎日動画を上げてたってこともなかったので、なんか俺としてもちょっと新鮮だなという気持ちと、なんか毎日毎日、こう、その日のことを話してたりとか、その日の体調とか話したりとかするんで、なんか、ちょっとした Vlog を撮ってるような気分でもありました。なんか Vlog ほどね、大したことはやってないんですけど。まあそんな感じでね、ちょっとこの2週間がとても長かったなって方もいらっしゃるんじゃないかなとは思うんですけども、今日でね、終わりますのでご安心いただければなと思います。はい。まあね、最終的に今日どうなのかってなると、多分機関支炎の方は、あらかた治ってるんじゃないかなと思います。本当になんか昨日からそんなにむせ返ることもなく、咳が出ることもなくっていう、まあたまにね、たまに本当に忘れた頃にやってくるみたいなことはあったんですけど、ま、そんなに全盛期のように、やばい、苦しい、しんどいみたいな、喋るために咳が出るみたいなことはね、ま、今くらいので終わってるんじゃないかなっていうところなので、非常にね、皆さんにご心配をおかけしたと思うんですけれども、ま、安心していただければなと思います。ま、それよりもね、なんかもう今寒さとかで、まあ、この2週間ね、まともにこう、動けてなかった時もあったりとかしたんで、やっとこう通常通りの生活と言いますか、なんかこう、動いたりとかね、とかちょっと出てみたりとか、なんかそういうのをこの1週間でちょっとやってきたんですけど、まだ体がなまってるなっていう感じはめちゃくちゃあります。こう、ああ、みたいな。そんな感じ、本当になんか、温泉に浸かってマッサージに行きたいくらいの体のバキバキ感からの気持ち悪さみたいなのがあるんですけど、体が気持ち悪いみたいなのがあるんですけど、まあこれはね、ちょっと徐々に本当にゆっくりと体を動かしながら、やっていけたらいいかなと思っております。そんなわけでね、なんだろうね、このフリートークを続けるという今回に関してはフリートークというよりもなんか本当に毎日毎日その日の俺の体調に関して皆さんにお届けしてた感じなんで、またちょっと意味合い違うのかなと思うんですけど、ま、その間にね、こう生配信とか色々できたりとか、しておりまして、治ったらね、ちょっとね、皆さんにやって欲しいって言われてるホラゲーだったりとかね、あの、やってみたりとかやってみたりとか、やりたくないんすけどやりたくはないんだけど、あの、まあね、ちょっと、そういうのをやりつつ、あと、あれをやりたくて、弾丸論破の一番初めの作品が最後までこう、あの、配信していいよっていう風に解禁が出てるので、そっちの方をね、ちょっとやりたいなっていう気持ちとかもありますし、もうあとは皆さんからのね、シチュエーションボイスのリクエスト企画とかもやりたいなとか、いろんなことをちょっと、ま動いていけたらいいかなっていうものに対して、準備をしつつ、あとはもう本当に、あ、気がつけば1月が終わる。やばい、5月までもう少しだみたいな。あの、終電が来るんで、もう5周年に関してちょっと俺はね、準備を進めてガチで頑張らないといけないなっていう風に
思ったりもしております。あと、2月14日なんですけど、まだね、ほんとね、ダイヤとね、何も話をしてないんですけど、ダイムカというですね、音羽ダイヤと、相方に音羽ダイヤっていうのがいるんですけど、音系 VTuber のね、そう、音楽作ったりとか、歌歌ったりとかしてる、俺とはね、ちょっとやってることが全然違う VTuber なんですけど、その音羽ダイヤとコンビを結成して、なんと4年になるという。4年経って本当に活動内容何だったんだろうってなると、全然ないんですけど。本当に、何やったかな、こいつとって、なると、多分、あいつも俺よりも他の人と何かやってることの方が多いだろうし、みたいな。俺も、もしかしたら、でもどうかな。俺はそんなにコラボしなかった人間だから、わかんないですけど。でも最初の1年でね、アイプリ作ったりとか、ボイスドラマ作ったりとか、いろいろやってきてまして。過去のね、作品はいろいろとあるんですけど、新しいのをね、作ってなかったりとかね、したりするんで、ちょっと、せっかくね、今年4周年迎えるということで、そう、バレンタインなんですよ、タイモカの発足の日が。そう、記念日がね、バレンタインにありましたよ。そこら辺、何かできるのかな、どうかな、みたいなところがね、若干あるんですけど、去年はね、さらっと過ぎてしまったんで今年は、それか、来年の5周年に向けて何か準備するか、まだちょっと全然見当がついてないですけど。そういうふうに思うと、自分の5周年が来て、ダイモカの4周年が来てってなると、その VTuber 生活の中で、こ5年間やってきた中の4年間はあいつと一緒にいたんだなって思うと、長いなって気はしますよね。4年って長いなっていう。今でもね、結構、表立って絡んでるとかないかもしれないですけど、普通にね、ダイヤと連絡取ったりとか、仲良かったりとかするんでね。その辺は、あの、表立って動いてないだけだっていうのをね、知っていただければなと思います。動けよって話ですよね。そんな感じでね、ダイヤとできたりすることもあるといいなとか、思いながら、この年1年、ちょっと、スタートがね、インフルエンザっていう、ちょっと、停滞してるとこからね、始めてしまったんで、今年はもうちょっと精力的に動ければいいなっていうのと、いろんな活動のお話ができるといいなと思っております。はい。そんなわけで、めちゃくちゃ間ね、寝起きで鼻声だね。今ちょっと部屋が寒くて、鼻がぐすってんなって思ったら、今ちょっと自分の声聞いたら鼻声もいいとかね、だんだん鼻声になってるね。ご安心くださいみたいな感じじゃないかもしれないけど、ちょっとこれ寝起きでね、部屋の気温が低いっていうだけの話なんで、心配しないでいただければと思います。というわけで、白金もか今年ね、ちょっといろいろ動こうかと思っておりまして、いろんなことにチャレンジしたりとか、いろんなことをやったりとかすると思うんですけども、すべて頑張りたいことっていうのは、この活動を続けていくために頑張るっていうのもありますし、よりね、いろんなことを姫たちに届けるために頑張りたいっていう思いもあったりとかするので、例えばね、企業様の案件だったりとか、そういうことのお知らせが増えるかもしれないですけども、そこもね、合わせて、普段の活動を、よりね、豊かにするために、そして、白金モカとしての寿命が伸びるように、みたいな、そういうつもりでね、やっておりますので、皆さんからしたら、多分、シチュエーションボイスが主なメインなところで、ボイスが聞ければ、VTuber としての白金モカにはそこまで興味はないな、みたいな方も、もしかしたらね、結構いらっしゃるんじゃないかなと思うんですけども、活動のメインはやっぱり、バーチャル YouTuber っていうところで、そこの一つのコンテンツとしてシチュエーションボイスを出しているので、結局そこがメインというわけではなく、普段ね、VTuber として活動しているところが、やっぱり主軸となってきますので、今でもね、たくさんの姫に、そういう部分での活動とかも、支えていただいて、応援していただいてっていうので、
日々、この、なんて言うんですか、ステージの上に立たせていただいている状態でございます。ただ、やっぱりそういう人たちがいないと、俺はこの世界に、このステージの上に立っていられないので、立つことはできるかもしれないですけど、誰もいないね、劇場の中に立っていることほど意味がないので、そういう意味でね、あの、皆様一人一人の、こうなんか、持ってるライトを当ててもらってるんだなっていう、それでこうステージの上に立たせていただいてるんだなっていうのはもう常日頃思っておりまして、そこはもうなんか、感謝しかないというか、そういう意味ではこう、本当にこう日々ね、姫たちのことを考えて、これをやったら喜んでもらえるかなとか、こう、推し活をね、楽しんでくださってる皆さんからすると、なんか、いろんな案件とかやっていたりとか、そういうとこで、こう、推しが露出できるっていうのは、なんか、喜んでもらえることなのかなとか、なんかそういうのも含めて、なんかいろいろ頑張りたいなと思ってるので、基本的にはこう、自分のためもありますけど、皆さんにこう、どうやったら喜んでもらえるかなとか、なんかそういうものが本当に主軸になってるので、なんか、改めてこう、皆さんにね、いろいろと恩返しができるような活動を含めてやっていきたいなとは思っております。そのためにちょっと、もがいてあがいて、時に、うわーってなりながらまだまだ走っていきたいなと思いますので、ぜひね、これからも皆さんの持ってる光を俺にね、当てていただけると嬉しいなと思います。そんなわけで、今日は締めくくりの言葉がまたね、ちょっといつもと違う感じで、本日までフリートークにお付き合いいただきありがとうございました。明日からまたシチュエーションボイスで22時半に俺と会いましょう。また明日会いに来てね。なんだろう、喉痛いな。あ、おはよう。久々に寝れたかな。二度寝しちゃった。今日はね、そんなに予定ないかな。のんびりしようかなと思って。やることはさ、あるにはあるんだけど。サンキュー。なんだろうね。ちょっとイガイガする感じ。でもそんなに問題ないかなと思ってる。薬、飲んでおこうかな。じゃあ、ご飯食べ終わったらそうするわ。えそうだね。どうしようかな。何食べたい？いや、今日のお昼はラーメンとかでいいかなとか思ってたんだけど、いい？わかった。なんかあったかいもん食べたいなと思って、うどんでもいいかなと思ったんだけど、でもこの前鍋やってうどん食べたしなとか思って。だよね。夜はなんか食べたいものある？あったかいもんがいい？じゃあ、どうしようかな。大丈夫。どうしようかな。何しよ
難しいな。いや、ほら、なんか最近さ、結構あったかいもんとかでさ、お鍋も食べたし、結構種類もいろいろやったじゃん。あ、グラタンにする？熱々で。いいんじゃない？うん。うん。あ、じゃあそうしよっか。わかった。うん。そういえばさ、あれあったっけ？と、ベーコンとか、ソーセージでもいいんだけど、なんかうちあったっけ？この前なんか使い切った気するよね。買い物行こっか。うん。じゃあ、お昼食べて、買い物行こう。うん。あは、はいはい、薬飲んでね。うん。買い物行って、帰ってきたら、この前約束してた、あれ見る？続き見たいって言ってたじゃん。うん。じゃ続き見て、多分それ見終わったらちょうど夕飯の支度とかしてもいいくらいの時間になるんじゃないかなと思うんだけど。いや、あれ続き2本くらいあるからね。そう。で、だいたい約、そんなにないけど約1本2時間だとして、2本見ると4時間かかるじゃん。そう。だから時間に換算しちゃうとさ、長い気がするよね。うん。まあ、見たらあっという間だよ。実際2時間はないし。途中でなんかおやつ休憩挟みながら、見てたらすぐ終わっちゃうんじゃない？うん。じゃあ今日はそんな感じでいこっか。やること、まあ夜でもできるし。まあじゃあ昼はのんびりするよ。うん。心配してくれてありがとう。とりあえず、ひとまず着替えてくんね。あんなに寝たのにな。やあ姫、今日の動画も楽しんでくれたかな？君にとって素敵な時間になっていたらいいな。また、俺に会いに来てね。いつでも君を待ってるよ。俺の可愛いお姫様。次会えるまで浮気しないで待っててね。